住民一人一人が自らの命は自らが守るという意識を徹底し、自分の判断で避難行動を取る必要があるんですね。そうです。そのためには気象情報をきちんと正確に知ることが重要です。これを見てください。気象庁のホームページの防災情報というものです。これで日本全国各地の土砂災害の危険度、洪水の危険度などを視覚的に見ることができ、自分が住んでいる場所の危険度を知ることができるんです。これは西日本豪雨の時の愛媛県の危険度情報です。これが降水量、これが土砂災害の危険度、これが洪水の危険度。赤から紫に変わると危険度が増していきます。すごい、刻々と変わっていく。黒はもう氾濫しているところです。ホームページでは今この時リアルタイムの危険度情報を見ることができます。避難行動を起こすかどうかの判断に役立ちますよね。はい。その他にも気象庁は土砂災害警戒情報や指定河川洪水予報といった避難行動を支援するための情報を国土交通省や都道府県と共同で発表していて、ホームページで見ることができます。スマホアプリでも確認できます。